に減収減益したら、うん、ずっと前から変な話してますよ。もともと変な話ご心配なく。ありがとうございます、はいはい、大変な時だからこそお客様に心から感謝できるよね、うん、この大変さを大変だって言うんじゃなくて会社を強くする糧にしようっていう話もみんなとしています。坂口社長と呼ぶ坂口さんって言うんですか。あ、そうです。14年からみんなそうですか。そうです。坂口社長と呼んだら怒られます。納得して仕事をできる状況っていうのは続けたいと思うきっかけにもなるのかなと。やろうと、まあ、決心したのはいつ頃ですか。2月の9日ですね。そんなん日にちまで覚えてるんですか。はい、誕生日いつですか。4月の30日。えらい。4月の2日。4月ですか。はい、あ、そうですか。そうなんです。それでまあ佐田会長に社長になるかならないかの話を4月の9日にさせてくださいっていうことで、お、それでですね、まあいろんな改革したいんですが、佐田会長にやられたことも変えなきゃいけないこともいっぱいありますよね。なるほど。でそれはいろんな社員が言ってもなかなか変えられなかったことが、うん、僕はやっぱり変えた方がいいと思ったら、その森岡さんがマーケティングやられてた、自分もマーケティングの経験がある、だったらもっとこうしたらいいなっていう構想もあるわけですよ、うんうんうん、でそれができるために今沢さんのやられたことも変えてもらわなきゃいけないわけですよ、うん、相当な覚悟を言わないと変えられないと思ったんで、その時に覚悟の話をしました。で沢田当時会長に、はい、どんなことに、これはですね、その時の決算がさっき言った50何億まだ黒字ですよね、うん、でも減収減益です、うん、で31期っていうのがその2020年の9月の期、うん、2020年9月期に減収減益またやった決算期は9月期ですよね、はい、だから2020年の9月期 に減収減益したら年俸いらないって言ったんですよ。はい、そしたら結構びっくりしはってですね、おい、でそんなんダメだって言う、そんなんダメだよって言われるので、だったら新入社員の給料でもいいですって言ったら、何を言ってるんですかと、そんなんダメだって言うから、だったら半額でどうですかって言ったんですよ。でそれもダメだって言うから、いやいやこれ以上まかりませんよって言って、何の交渉なんだと思うんですどっちがどっちが反対じゃない、反対ですよね。それで、なんでこんなこと言うんですかって言われるから、さあ天才経営者ですよ、カリスマ経営者でしょ、澤田さんは、ね、澤田さんが、うん、その人から変わった人間なんかどこのやつかもわからないのに、こいつどんなやつかなと思ってる間にすぐ1年2年経ちますよと、うん、相当インパクトのある登場させてほしいって言ったんでしょうね。なるほど、はい、まあそのハウスでもその従業員の方もそれを見てますからね、はい、うん、それであいつは何もしないのに高い給料もらってと今は言われてないでしょうね聞いてもらっていいかそれ で分かりましたと思って、社員に言いたいんですかって言わせてくれって言ったんですよね。おそしたら、じゃあ分かりましたと、じゃあ増収増益したらいくら欲しいんですかって言われた、うん、で増収増益したら社員の平均昇給率を上げてくれたらいいですって言ったら、うん、あなた何言ってるんですかと減収減益したら年俸いらない、まあ、半額になった、うん、でも増収増益したら社員と同じ昇給でいいっておかしくないですかと、普通やったら5割上げろとか倍にしろとかって言うでしょうって言われるんですよ。でもそんなん言ったら社員はただ自分の年収を上げに来た人だと思う、この人自分らの近しい人じゃないと思われるのは嫌だと、相当変な人だと思われたいと思われたんです僕はもうずっと前から変な人だと思ってますよ。もともと変な人だ、ご心配なくありがとうございます、はいはい、そういう変な人だと思われたら、なんかこいつなんか変わってんなと思ってくれるやろと思って、まあ、そういう話で、で結局結論はどうなったの。でそれでもって分かりました。でいろんな、まあ、あのこう変えてああいう変えていっぱい言ったんですよ。でそれ全部 OK だっていうことなんで、これから改革したいことも澤田さんの了解をもらったと。あ、そういうことです。じゃあもうやれるなと。あ、それやったら。でその給料はどうなったの。給料はコロナになって半分以下になりました。本当ですか。はい、60何パーセントカットぐらいですか。あら、半額どころじゃなくなりました。あら、はい、まあ、でもしょうがないですよね。ということで、坂口社長経営の失敗のどうもあれでした。ありがとうございます。まだ続く
これから続くんです、はい、そうですね、これからもう大復活、はい、大躍進の坂口ハウステンボスですよね。で、坂口さんが就任された、はいはい、就任されて、もう丸4年過ぎたんですね、はい、丸4年過ぎて、はい、もうすぐ4年半が過ぎようとしてる、はい、2019年5月に就任されて、はい、その9ヶ月後にコロナが日本中を襲ったわけですよね、はいはい、これはどうなんですか。これはですね、今から思えばコロナがあったので、まあ、社員の気持ちがやっぱり一つになったっていう、逆に、まあ、良かったかもわからないと思いますよね、まあ、コロナがいいっていうのは良くないんですが、コロナがあって、でその師匠の書かれた私の履歴書の20回目にですねちょっとよいしょになりますかもしれませんが、ここにね何が書いてあるかっていうと、要は逆境と夢は人と組織を強くし新しい力を生み出すって書いてあるんでしょうね。でそれ読んだから頑張ったわけじゃないですけど、頑張ったやつがやっぱりその通りだなと思ったっていう意味なんですけど、まあ、それをやっぱりやらなきゃいけないと思ったんですよね。だからみんなに言ってたのは、大変な時だからこそ、ちょっとしかお客さん来ませんから、大変な時だからこそお客様に心から感謝できるよねって言いましたし、大変な時だからこそ部門の壁破って協力できるよね、大変な時だからこそ強い覚悟できるよね、大変な時だからこそ初心に戻れるよねっていうことで、この大変さを大変だって言うんじゃなくて、会社を強くする糧にしようっていう話をみんなとしてました。はい、私も時々ハウステンボスのこう内側をちょっと拝見しましたけどね、はい、従業員の方とも喋りましたけども、坂口社長になってから、はい、コロッと変わりましたね。はい、ありがとうございますね。その今日は坂口社長の、部下の方がなんか一言言いたいっていらっしゃってるんですけど、ちょっとお招きします、はい、どう変わったかっていうのをちょっと聞いてみたいと思います、はい、滝本さんどうぞ。どうぞ。失礼します、はい。ハウステンボスに、お勤めになってもう10年ぐらい経つんですか。15年経つんですか。そうしますと、はい、沢田社長さんの時代も経験されてるし、はいはい、その後坂口さんの時代ももちろん経験されてる、はい、沢田さんの時ももう大改革が行われましたけども、はい、でもちろん黒字になったっていうのは一番大きいんですけど、はい、坂口さんになってまあ残念ながらねちょうどコロナと重なっちゃったんだけど、しかしハウステンボス自体がね変わったんですよね。例えばどう変わったと思われます。自分たちで考えて、動くといいますか、自分たちで考えて何でもやるっていうふうに変わってきたのかなとは思います。まあ、カリスマ経営者澤田社長の時は、はい、まあ、全てトップダウンで指示が来、はい、命令が来て、はい、まあ、その通りやってるということしかなかったんだけど、はいはい、坂口さんは、はい、そうじゃなしに、はい、みんなのやる気を引き出す、はい、みんなで考えましょう、はい、そういうことをやってくれた。そうです、はい、いや私も時々その園内こう歩きましたりね、はい、まあ、従業員の方と喋ってますと、いや変わったな、明るくなったなと、はい、別に澤田さん時代は暗かったって言うんじゃないですよ、はい、しかしものすごく変わりましたよね。やっぱり心からやりたいことをやっているという状況になったのかもしれないです。それ坂口さんは本当にあんまり能力ないからそう能力はあるんですよ、能力ある、マーケティングの神様ですからね本当はね。しかし従業員の方に考えさせて、それで自分が考えたことをそのまま実行させていると、でもう自発的にこうしたらいい、ああしたらいいという意見が出るんですか。そうですね、よく坂口さんから納得して仕事をしなさいと、坂口社長と言わずに坂口さんって言うんですか。そうです、従業員の方みんなそうですか。そうです、坂口社長と呼んだら怒られます。あ、そうですか。あ、坂口社長そうですか、怒ってない。坂口さんと言ってください。あ、そうですか。あ、そうですか、はいはい、で聞きましたら、ハウステンボスは30年前に開園してからね、
で、まあ、野村さん時代も、で澤田さん時代もね、ずっと一貫してね、まあ言っちゃなんですけど、結構働いてる人はすぐ辞めちゃうというのがありましたよね、離職率っていうんですか。で数字で見ますと、その坂口さんになって、その離職率がものすごく改善したっていうか ね、みんなそのハウステンボス楽しそうに仕事してるんですよね、はい、そうですね。やはりその納得して仕事をできる状況っていうのは、やはりこう続けたいと思うきっかけにもなるかなとは思います。坂口さんはこう皆さんを納得させるというその魔法の持ち主なんですねそうですね、うん、あとその何でしょうか、上司と呼ばれるその経営幹部の方たちは、うん、その説得することが仕事だということで、命令じゃないと。そうです、部下に説得するということが幹部の仕事だと、はいはい、上司の仕事だ、はい、というふうに。素晴らしい。大変なんですが、上司になったそうですね、給料はそんなに高くならないのにね、上がらないのに自分で考えないかんし、しかしみんなそれがなんかやる気が出る、ね、やりがいがあるという感じで、はい、あ、そうですか、はい、そしてびっくりしたのは、坂口さんになって皆さん手を振るんですよね、はい、ね、どこに行っても、どのアトラクションに行っても、もう正面入り口に行ってもね、はい、もうみんなさん手を振る。坂口さんはもう毎朝ね、正面の入り口でこう手を振ってお客様をお迎えする、あの手を振るっていうのはどこから来たんですか。手を振るはやはり、新しい施設がオープンした時があるんですが、その時にその施設に自信を持って、こう進める状態がその新しい施設だったんですが、その施設をもっとお客様に楽しんでいただくためにはっていうところで、スタッフが手を振ったらもっと楽しんでいただけるんじゃないかな。それはスタッフから出たんですか。はい、あれが本当に一番変わりましたね。まあ、はっきり言って私、そのできた頃のハウステンボスあんま好きじゃなかったんですよ。ところが今のハウステンボス大好きですよ。ええ、もう伺う、その歩くためにね、なんかワクワクウキウキするんですよ、うん、それは従業員の方が、スタッフの方がね、皆さん納得して自分も楽しみながらお仕事されてるなという感じしますけど、はい、そうですか、はい、そうですか、はい、お客様に楽しんでいただきたくて、はい、手を、はい、あとなんかもう言い足りないことはありますか坂口さんに対してもっと給料上げてとかないですか。はい、あ、そうですか、はい、あのすごいモチベーション高くさせていただいて、そうですか、はい、感謝しかございません。おお、はい、なんかそのあらかじめこう台本があるような喋り方本当にもないないですね。ありがとうございました。どうぞ、すみません、はい、ありがとうございました。